左下の子が一人いるんだけど、一番左の子が一人いるんだけど、次は第3回戦の方は今の you、yeah.
どうもありがとうございます。はい、皆さんも知ってる方がいらっしゃると思うんで、一緒に歌ってくださいね。これが曲は今日は最後に。このステージは、では最後。そうです、後でやります。あとごめんなさい。はい、させていただくので、皆さんまた遊びに来てください。それでは、一緒に歌ってください。飯島愛さんで内緒でアイアイ、どうぞ。
で飯島愛さんはこの後高野菜の方にも出られるんですよね。はい、では皆さん飯島愛さんの高野菜での声優を楽しみにしてください。どうもありがとうございました。どうもありがとうございました。はい、拍手、飯島愛さん登場です。告白タイムからの登場ということで、ちょっと何かわからないかもしれないですけれども、まあ、ネルトンの告白タイムと思っていただければわかりやすいかと思います。それではそちらの席にご着席いただいて、それでまあ成り行きを見守っていただくということで、ではそれでは1番目の方から告白していただきましょう。1番目のいかだにルンバ、はい、ルンバの方、赤い方、ルンバの赤い方お願いします。3枚やろ、3枚持ってくれるよ、ね、出して帰ろう。最初の方、告白をお願いします。伊賀谷ルンバの中井です。はるなさん、ステージの裏で待ってる時から決めてました。この後三宮に いきなり最初から OK ですね。いいんですか本当に。という感想だった。どなたでしたっけ、お名前は。古川さん。それでは古川さんお願いします。石井さん、もし神様がいて何か一つだけ願い事を叶えてくれると言ったら、君にこのバラを捧げる勇気をくださいと願います。どうか受け取ってください。聞いてみましょうか。飯島愛さんお願いします。そうですね、もし神様がいるんだったら、彼を私も好きだと言える勇気が欲しいです。なんで今できたばっかりなので、こういう軽い男はやめた方がいいですよ。本当にこう今からでもそれを捨てるのは全然 OK ですよ。というご忠告がありますけれども、どうでしょう、バラを返す気は。皆さん、幸せなカップルのこのご感想を一組ずつ聞いていきたいと思います。じゃあまずお願いします。ご覧あれがサザンクロス、二人の愛を見つめているよ。はい、はい、ちょっと告白タイム一部見ていただきましたけども、はい、ちょっと感想を一言。そうですね、やっぱりクリスマスとかが近いんで、女性のこう彼氏がいない人も寂しいのかもしれないですけれど、あんまり焦ったり安売りしたりしないようによく男性を観察してからそういうことをしてくださいね。それは目線はあちらの方を向いて。そう、サザンクロスさん特に彼に彼女にでもね、まあどうなんでしょう。じゃあいいんでしょうか、ベストカップルを選んで、はい、そうですね、でも一番なんかこう雰囲気的に、やっぱり彼がと彼女が寄り添ってて、うん、おっと、もっと軽いと罵られながらも、はい、はい、おめでとうございます、幸せになってください。はい、それでは見えませんね、その辺絶対不利ですよ、その辺。うわ、眩しい。あ、でもさ、ついてください、僕もちょっとどこに話してください、真ん中に。面白い人、面白い人。どの人一緒、見えない、見えません、全然てる人。はい、その肩車のダサい服の人、上がってきてください。どうも、はい、写真撮ってくださいね。はい、はい、OK だそうです。フラッシュ光りませんでしたけど、大丈夫でしょうか。きっと
と暗く映ってるはずですよ。届かないですね。届きませんね。はい、それでは先ほど選ばれた5人の方ステージ上へどうぞ。意気込みどうぞ。田中です。おさむさんでしょう。頑張ります。はい、緊張しているようです、はい、ビッグタレントを前にして緊張しているようですね。それでは次の方どうぞ。堂山です。以上です。控えめです。控えめです。控えめですが、内に秘めた何かがありそうです。控えめです。問題、じゃじゃん。飯島愛が虫になったらどんな虫になるでしょう。飯島愛が虫に生まれ変わったらどんな虫でしょう。絵で描いてください。こちらフィリップに絵で描いてください。フィリップに絵で描いてください。どんな虫でしょう。セクシーな虫でしょうか。そろそろ行きましょうか。行きましょうか。シンキング。はい、こちらの方から見ていきましょう。はい、何ですかこの絵は。これ虫ですか。これは何なんでこれ。虫なんでしょうか。これどう思います、飯島愛さん。それおっぱい。これ何なんですか。シンキングタイム。ずちゃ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 、あれやって。な、漢字に詰まってます。ひらがなで書いてください。ひらがなで。あ、なるほど、なるほど。はいはいはい、はい、あ、ちょっと引いてしまいました。はい、ちなみに飯島愛さんはこの中で選ぶとしたら。知らない人が多い。加藤隆は知らない。僕も知りません。僕も知りません。何してる人。加藤隆って普通の何してる人なんでしょうか。一般人じゃないですか。俳優。一般人のようです。どうやら一般人のようです。その辺しか笑いが起きてません。俳優さんみたいですね。はい、分かんないでしょうか。3番消えた。5番すでに消えてます。お得に消えてます。そうですね、この3人の中だったら、お酒飲んでたら小田裕二さんかな。お酒飲んでた小田裕二さんでした。やはり2番の彼強い。2番の彼強い。この点数は、はい、こちらの問題のポイント3点。はい、1000点差し上げます。2番の方圧倒的リード。ちなみに飯島愛さん好みのタレントは。あんまり芸能界の人っていうのは、普通の大学生とかの方が好きです。はい、みんなその通りだぞ。イエーイ。飯島愛さん、正代さんの雰囲気どうでしょう。そうですね、暗くて全然見えないんですけど、非常にノリが良くて、はい、今日はなんか今のクイズのコーナーとか、あと昼間も野球券とかいろいろしたんですけれど、はい、一緒にね、楽しく私もなんか学生気分で楽しめて、はい、本当皆さんにもどうもありがとうってお礼が言いたい気持ちです。はい、じゃあ言ってください。どうもありがとう。はい。はい、それでは私どもそろそろ邪魔ですからね。はい、開けましょうか。はい、はい、それでは飯島愛さんのコンサートお楽しみください。はい、どうぞ。神様
盛り上がりでしたね。どうもありがとうございます。美味しい顔して。